今日はしょうもない雑学を紹介するのだ。毎朝同じ時間にくしゃみが出る理由を知ってるのだ。それ、体内時計とヒスタミンが関係してるんだよ。朝になるとヒスタミンの分泌量がピークになるの。へえ、花粉症の人の 77% が朝にくしゃみが出るって統計もあるのだ。そうそう。アレルギー反応も体内時計で管理されてるってわけ。みんなは朝のくしゃみ対策